さあ、今日はゲストの方が来ていただいております。見たいっすこのよ。方です。はい、モコと申します。よろしくお願いします。お願いします。よろしくお願いします。呼んでいただきありがとうございました。いや、僕はお帰る気満々や。ありがとうございます、本当に。いやいや、はい、ずっと僕この番組でもモコ君に会いたい会いたいって言ってて、ああ、なんか、はい、もう、ちょ、僕もピザラジの前から見てるんで、なんか、ちょいちょい名前出してもらって嬉しいなと思ってましたけど。ちなみに、じゅんちゃんさ、はい、モコ君は、はい、下から数えて何番目の人なの？モコは下から数えて2番目です。もう、2番目ですね。1番じゃないんで、まだ安心してください。モコは下から数えて2番目です。ちょっとさ、2人に聞きたいんだけど、ごめん、時間大丈夫かな？なんかさ、はい。要は、ずっとゲーム、実況してたじゃないですか、はい、こういう状況になる前から、はい、でも今いろんな方々がゲーム実況とかやられ始めて人増えた感じあります？手応え的にどうやろう、どうでしょう、僕そんなに変わらないですかね、視聴者数みたいな。変わんないと思いますね。どう、うんこちゃんだと動画とかめちゃくちゃ増えてないですか？いやでも多分1月ぐらいからだったからそんなにこれを契機にみたいなのはあんまりまだ感じてないかな。なるほど、ね、はい、なんかこうブースターがかかったっていう感じではなくて。まあ、そうですね。1月ぐらいからだったから、まあ、もしかしたらそういう影響あるのかもしれないけど。いや、モコウくん、やっぱ、ちゃんと揺れるんだね。はい、あ、揺れ、これ、バランスボールにちょっと座ってました。ほらね、もう終わってるでしょ、おじさん。先輩の番組に出るのに、こいつバランスボール座りながら出てるんですよ。椅子が本当にもう、これ。もうやばいでしょ。2番目ですよ、だから、マジで。初めてですよ。無意識に揺れてました。信じられないでしょ。ねえ、おじさん、どう思います？バランスボール乗ってるのは。俺、今ちょっと感動してたんだよ。ジュンちゃんとの番組とかでさ、長時間配信とかやってたら、長時間配信とか。後半戦結構さ、なんか、ちょっと揺れ始めたりするのよ、お尻が痛いのか知んないけど。あ、まあ、そんな、そういうのもちょっとありますね。結構座るのが苦手で。いや、本物が見れたと思って、俺、今。ああ、もう。思ったんだけど、バランスボールなんだね。あ、そうだ、自宅の方はちょっと一応バランスボールで、こんな感じの。これ、お前、バランスボール。いいね、向こうね。いいね、それ。俺も今度それで配信するわ。ね、あ、まあ、でも、はい、なんか結構姿勢が良くなるんでおすすめですけどね。何座るのが苦手って、お前。いや、もうなんか長時間座ってると腰に猫背なので。あ、まあまあ、そう、そうなんですよ。腰が曲がっちゃうんですよ。うん。しんどくて、それで、はい。面白いなぁ。2番目の実力見せたね、もうね。いや、まあ、はい、もう知ってもらえると。